AI 階段夜の訪問者。大学生のたかしは一人暮らしを始めてから初めての夏を迎えていた。彼のアパートは古く、築50年以上経っている。そのため家賃が安くて助かる反面、夜になると時折奇妙な音が聞こえることがあった。ある晩、たかしは勉強に疲れてベッドに横たわり、うとうとしていた。突然、ドアをノックする音が響いた。コンコンと規則正しい音が静寂を破る。たかしは時計を見た。深夜2時だった。こんな時間に誰だと不審に思いながらも、ドアに近づいて、どちら様ですかと声をかけた。しかし返事はなかった。少しこわるドアスコープを覗くと、廊下には誰もいなかった。たかしは少し安心してベッドに戻った。しかし、再びコンコンというノックの音が響いた。今度は少し強く、そして早く。これはいたずらかと苛立ちながら再びドアスコープを覗くが、やはり誰もいない。たかしは怖くなり、ドアチェーンをかけたままドアを少しだけ開けて廊下を覗いた。長い廊下には薄暗い照明がついているだけで、人の気配は全くなかった。彼はドアを閉め、内心の不安を抑えつつベッドに戻った。その後、しばらくの間静寂が続いた。たかしはようやく眠りに落ちかけたとき、突然耳元でささやくような声が聞こえた。開けて。彼は飛び起き、辺りを見回したが部屋には誰もいない。怖くなったたかしは明かりを全部点け、テレビをつけて音を大きくした。朝になるまで彼は一睡もできず、次の日学校で友人たちにこの出来事を話した。友人たちはお前、疲れて幻覚でも見たんじゃないかと笑っていたが、たかしはどうしてもあの声が忘れられなかった。数日後、たかしは再び夜中にコンコンというノックの音で目を覚ました。今度は恐怖よりも怒りが勝り、ドアを勢いよく開けた。しかし、廊下にはやはり誰もいなかった。たかしはドアを閉め、部屋に戻ろうとしたその瞬間、背後から冷たい風が吹き込み、耳元で再び開けてという声が聞こえた。振り返ったたかしは、そこに立っている女性の姿を見た。彼女は青白い顔をしており、うつろな目でたかしを見つめていた。恐怖で動けなくなったたかしは、ただ立ち尽くすことしかできなかった。女性は一歩、また一歩と近づいてきた。その瞬間、たかしの意識は途絶えた。彼が次に目を覚ましたのは、病院のベッドの上だった。近所の住人が彼の叫び声を聞いて警察を呼んでくれたのだという。しかし、たかしのアパートには誰もいなかったという。その後、たかしはアパートを引っ越したが、あの夜の出来事は彼の記憶から消えることはなかった。そして、あの女性が何を求めていたのか、なぜ彼の部屋に現れたのかは、永遠に謎のままだった。AI 階段イオンと通行人。会社員のケンジは仕事が終わるといつも通り車に乗り込み家へと向かっていた。その日は遅くまで残業をしていたため外はすっかり暗くなっていた。彼の車は古いが普段は特に問題なく走っていた。しかしその夜は何かが違った。エンジンをかけるとゴロゴロとかすかない音が聞こえた。ケンジは不安になりつつも、多分エンジンオイルが少ないのかもしれないと思いながらそのまま車を走らせた。高速道路に乗った頃、イオンはさらに大きくなりガリガリという音に変わった。ケンジは心配になり、最寄りのサービスエリアに車を止めることにした。車を降りてボンネットを開けてみたが、特に異常は見当たらなかった。明日整備工場に持っていこうと思い直し、再び運転を始めた。その瞬間、車内に冷たい空気が流れ込み、
ケンジはゾッとした。バックミラーを見ると、後部座席に誰かが座っているように見えた。しかし、振り返ってみると誰もいない。疲れてるんだなと自分に言い聞かせながらも、ケンジは次第に不安を感じ始めた。異音はますます激しくなり、車全体が震えるような感覚が広がった。やがて、車は突然ガス欠のように止まってしまった。ケンジは焦ってハザードランプをつけ、携帯電話で助けを呼ぼうとしたが、電波が全く入らない。仕方なく車を降りて歩いて助けを求めることにした。真夜中の高速道路は不気味に静まり返っていた。ケンジが数百メートル歩いたところで、後ろからガリガリという音が再び聞こえてきた。振り返ると、彼の車の方から何かが這い出てくるのが見えた。それは人間のような形をしているが、明らかに異常だった。四つん這いで這い出てくるその姿は、顔が真っ黒で目がなく、口だけが大きく裂けていた。ケンジは恐怖で足がすくみ、その場から動けなくなった。その存在はケンジに向かってゆっくりと近づいてきた。お前を見つけた、と低い声が響いた。ケンジは全力で逃げ出し、高速道路の非常電話にたどり着いた。電話を取って助けを求めるが、つながったのは無機質な自動音声だけだった。絶望感が押し寄せた瞬間、ケンジの背後から冷たい手が肩に触れた。振り返ると、そこには再びあの存在が立っていた。お前は逃げられない。ケンジの意識はそこで途切れた。翌朝、通行人によって発見されたケンジは、恐怖で顔が歪んだまま気絶していた。車は異常がなく、イオンの原因もわからなかったが、ケンジはその後も夜になるとあのガリガリという音を夢の中で聞き続けた。彼が何を見たのか、なぜその音が聞こえたのかは、誰にもわからないままだった。ございました。